どうも天地向かいです。今日はですね、私がやっている番組の魅力をみんなに伝えようということで、僕がいくつかやらせていただいている番組の魅力を喋りたいと思います。はい、本日こちら魅力をお伝えするのは本土上陸作戦です。はい、こちらはですね、声優の本土楓さんと私天心向井がですね、そもそもが、これから、一人前の声優さんになるために、声優さんとしてのいろんなバラエティのスキルを勉強しようという番組だったんですけども、もうこちらその形は一切なくなりました。はい、もうそんなことは全くない。ただただ、30分行けるところまで、フリートークその場のノリ、で喋、っていくというラジオ番組に変化しましたね。はい、もう何せ、こちら2016年4月からやっていますので、もう丸5年ですか。はい、やらせていただいているので、まあお互いの関係性も変わりましたし、で元々は僕が教官という役だったんですけども、もうそういうのもどんどんなくなっていって、はい、でまあ今では、はい、普通に楽しくやっているラジオですね。本当によく言われるんですけれども、メールを読まない、はい、コーナーをやらないね、何なんだこのラジオはと思うんですけど、自分でも、はい、まあ、最近は初めの口上を、メールでいただいてそちらで読んでたりするんですけれども、はい、この番組の魅力ですけれども、僕が思うですよ、あくまで僕が思うですけども、やっぱり先ほども言いましたけど、やっぱ通常の型にはめない、はまらない部分がまず一つ、魅力じゃないかなと思ってます。っていうのもやっぱり、先ほども言いました、もうその普通だと、はい、オープニングトークはここまで、じゃあコーナーをやりましょう、メールを読みましょうっていう風に分かれるんですよね。で、オープニングが盛り上がったら、多少押すとかあるんですけれど、そういうことじゃなくて、この番組はオープニングトークが、初めが盛り上がったらもうそのまま30分いっちゃうっていうことが、もしかしたらその型にはまらない部分が魅力なのじゃないかと僕は思ってます。はい、もうなんて言うんでしょう、まずもうメールを読まない回の方が最近は多いですからね。そこがまあ一つ魅力じゃないかなと思います。そして、スタッフさんも、出演者となっている部分がこちら2つ目の魅力じゃないかなと思ってます。というのも、ディレクターさん、作家さん、スタッフさんでおられるんですけども、ディレクターさんがずっと指示が結構入るんですね。我々はそれを悪い意味でヤジと呼んでるんですけども、はい、だから僕らがわーっと喋ってるとディレクターさんが、それってどういうことなのとか、ってことはじゃあ2人でやってみてよとか言ってくれるんですね。これはよくある指示なんですけれども、はい、想像以上に入ってますからね。はい、無視してる時もあるから、リアクションしてない時もあるから、むちゃくちゃ入ってます。はい、そして、もう一人作家さんね、結構作家さんもそのスタジオ内にいて喋ってくれたりするし、喋らない、要は2人ともなんか、あれどうもつかみどころがない、あれ落としどころどこだって悩んでる時に、作家さんはすごくね、つまらなそうな顔します。はい、もうね、じとめ、もうこれはすごいじとめしてるんです。はい、でもやっぱりつまり我々っていうのは、僕そして本土楓さんと2人でやるもんがラジオっていう考え方もありますけども、やっぱ一丸となってこれワンチームでやってる感じがやっぱすごいんですよ。4人が出演者だと僕は思ってますんで、はい、一応ヤジがうるさすぎるとか、はい、そういう言われようも一時期してましたけども、いやそうじゃなくて、やっぱ本土上陸作戦がそういう番組なんだということを分かっていただけると非常に見やすくなるかなと思います。そこが魅力じゃないかなと個人的には思ってますかね。はい、であとはなんかどっかで、通常のラジオではない部分をなんか生もうとしてるんだと思うんです。考え方的に分かんないんですけど、普通のエピソード喋るとか、普通のお話をする、普通のコーナーをやるっていうことにどっかで抵抗があるんじゃないかと思ってるんですね、なぜか。でもだからこそ、なんか思ってない方向に行って、進めていくことに、なんかこのラジオの魅力があるんじゃないかなと思ってますね。さっきも言いましたけど、やっぱ型にはまらない、そして、出演者が2人じゃなくて4人、ワンチームでやっている、それと普通のラジオどこかで避けているんじゃないか、これが僕は本土上陸作戦の魅力じゃないかなと思っております。
うん、まああとは、まあ、シンプルに本土楓さんの、うん、バラエティ能力の高さというのは避けて通れないなと思ってますね。うん、やっぱり本土さんっていうのはなんて言うんでしょう、もともと始まった時からそうなんですけど、むちゃくちゃ能力が高くて、実はずっと、うん、それがようやく1年2年経った時ぐらいにみんなに浸透してきただけなんですね。だから本土さん自体はもともと非常にバラエティの体制能力っていうのは僕は実はある方で、でそれをあるという部分においてあとは知識を乗せていくだけだったんじゃないかなと踏んでるんですね。だからこそそうやって初めの共感というモードで僕が教えるっていうターンも実は正解だったし、はい、でそれをすごくスポンジのように吸収する能力が高かったのが本土さんだと思うんですね。だからもう結構僕は個人的に、まあ他の番組でも他の配信でもご一緒しますけども、本土さんがいるともう圧倒的な安心感です。はい、本土さんがいるっていうだけで、あ多分、うん、最終的に笑いにして終われるなこことか、はい、このコーナーどうやって盛り上げようじゃなくて、あ、まあ、本土さんいるし本土さんが何か言ってくれて、それでバーッと突っ込んで、ここは多分終われるんだろうなっていう算段がつくというか、うん、それはやっぱり本土楓さんが持ってる、うん、能力の高さ、先ほども言いましたけど、うん、っていうのがあるプラスやっぱり、培ってきたこの5年間ずっと一緒にやらせてもらったっていう、安心そして信頼が大きいんじゃないかなと僕は思ってます。うん、まあ本当にじゃあこの番組がこの先どうなるのかとかあんまり、想像ついてはないんですね。それはあえて想像してないんだと思うし、なんか多少、この番組はこうしていくんだみたいな目標っていうのはあるのかもしれませんけども、さすがにそんな目標を一個も作らずに5年やったんだから、もう多分最後の最後の目標はないと思うんですよ。でも多分、4人そして、まあ、プロデューサーもいます、まあ、全てのスタッフさんの思いとしてはもう、30分面白いものを作るっていうことだけなので、はい、正直マジで、外れ感もあります。はい、うーんっていう、まあさすがにもう僕も41でなかなかそうならないんですけど、やっぱり終わって落ち込んだりする、うん、もうちょっとこの できたなと思う時があるんですけど、うん、そんな番組あんまないので、そういう意味では、うん、なんかもうちょっとこうやればよかった、ああやればよかったとか思いながら、で現にそれを外れ回と言える強みっていうのもあります。うん、だからまあいろんな要素がまあ積もりその積もり切ったところが今の本土上陸作戦だと思いますので、はい、面白さという部分ではもうものすごい自信があります。普通のアニラジっていうジャンルのことをやってるかどうかって言われたら全くやってないと思いますが、はい、でも30分間、自信を持ってお届けできる、配信放送じゃないかなと僕は思ってますので、ぜひ皆さんよかったら本土上陸作戦、こちら月曜日超 A&G プラスで、21時30分から、放送しております。再放送も再配信もございますので、よかったら見ていただければ、本当に、何にもないんです、何にもないけど、うん、面白いんで、それは自信あります。はい、ということでございまして、本日は、僕が出ている番組から本土上陸作戦の魅力を語りました。それではまた皆さん次回お会いしましょう。さよなら。